プリンちゃん、せいちゃん、りょうへいさん、ライチョウさん、ジャワパンさん、ズーミンさん、アミカンさん、ジャボテンさん、空飛ぶドラえもんさん、ソリオさん、青鷹さん、ギフトありがとうございます。こんばんは。いやー寒いですよ。明日も寒いのかな。天気予報見とこ。明日ね、僕体間違えた。僕体じゃないや。半袖。あれ、時代を遡ってしまった。鼻だれがね、明日あるんで、エディオン神尾町ホールであるので、明日の天気を調べてあげるよ、みんなのために。広島金曜日、うん、曇り時々雨だって。降水確率 40%、 湿度 70%、 高っ。風温度9度。あれ、今日より寒くない？あれ、明日今日より寒いかも。降水確率は 50% 以下ですよ。まあ曇りなのかな。明日の方が寒い。雨は小雨が降りそう。そんな大雨じゃないっぽいですね。九州の方が雨降るのかな。広島は 50%、 40、50、曇り、雨のち曇り、曇りのち雨。中国地方は湿った空気や。あ、これなんかさ、こういうさ、天気予報のさ、待って、私イントネーションわかるよ。天気予報のイントネーションいくよ。中国地方は湿った空気や寒気の影響で曇り雨の降っているところがあります。22日夜の広島県は湿った空気や寒気の影響で曇り、夜の曇り、これ曇りなんか、この曇り、そっちの曇りなんか、曇りなのかが文章的に微妙。ちょっともう一回読んでみるね。中国地方は湿った空気や寒気の影響で曇り、雨の降っているところがあります。22日夜の広島県は湿った空気や寒気の影響で曇り、夜の初め頃に雨が降る見込みです。23日は湿った空気や、この湿った空気を言いたいだけなんですけど、湿った空気や寒気の影響でおおむね曇り、北部で、あ、合ってた、北部では朝まで雪や雨の降るところがあるでしょう。湿った空気じゃなくてさ、湿った空気っていうよね。で、これが言いたいだけなんですけど、湿った空気、雨雲レーダー。明日寒いっぽいので、
木体じゃないなんで花だれのこと木体って言ってしまうやろ。あの花だれ公園ね、あの来る際は暖かくしてきてくださいね。え、なんでだろう。なんか私木体に出たいんですかね。タイムスリップしてきた風邪ひかんように気をつけてね。皆さんもね、本当に気温がね上がったり下がったりと最近激しいので、この間までめっちゃ暖かかったのにな。なんか2月最後ラストスパートみたいな感じで本気出してきたような気がする。2月22日22時22分22秒、おー今過ぎ去りましたね。猫が12、12、3、4、5、6、7、8、9、9匹。2月22日22時22分22秒9匹猫が通過しました。危うくヒートテック捨てるところでした。早すぎないそれは。もうちょっと待ってあげようよ。白ふくろさんかわいい、ありがとうありがとう。じゃあ猫ちゃんしとこ。猫ちゃん12345678910。にゃー。じゃあ一応ちょっとツインテールもね、ツインテールもはい22秒間、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、はい終わり。22秒間、マジで恋する22秒間。今日はね、さらちゃん、清水のさらちゃんのね生誕祭ですね。9月17日、1週間早すぎる。明日もう金曜日か。この間月曜日やったのに早すぎー。2月22、23日か。早すぎオブ早すぎ。下のね会場がねエディオン神谷町ホールなので気をつけてください。なんかこの間のまひなさんの生誕祭も、まひなさんと池ちゃんの生誕祭の時の花だれでさ、あ、今日エディオンかって思って、エディオン神谷町ホールさんじゃないですかって思って、ずっとさ結構ゲマントホールさんでささせてもらってたので、あ、そういえばと思って、会場間違えた方、あ、猫や、猫ちゃんありがとう。ハイキーさんありがとうございます。猫ちゃんのギフト可愛すぎ、可愛すぎ、ありがとうハイキーさん。間違えないようにね会場来てね。私は
この間なんかすごい思い込みで、あ、ゲバントホール、今日もゲバントホール、あ、違ったみたいな感じで脳内で間違えてたので、明日は A4 神谷町ホール。あ、でも明日祝日なんですね。5時半開演です。会場5時。え、あ、猫ちゃんありがとう、かわいい、ありがとうございます。ガントチャートさん、ありがとうございます。招き猫、招き猫とはもう真反対の色の服着てるけどね、真っ黒、黒猫ですね。ねえねえ、開演さ5時半なのに会場5時なんですね。毎回こんなギリギリなんですか。黒い招き猫もありますよ。え、そうなんだ。毎回さ30分前に会場されるの。なんかさ、コンサートとかのさイメージってさ 1、2時間前とかからだけど、まあ会場が狭いからか、そういうことか。だいたい会場によって違う。そうなんだ。エディオンさんは、エディオンさん神谷町さんホールさんは30分前なんですね。猫なの。そうなんだ。え、みんなのさ、あの公園に入る前のルーティーンとかさ、なんかこだわりとかあるんですか。なんか絶対持っていくものとかさ、なんかこれはこうしときたいみたいなのとかさ、いつもこういうことしてるなとかっていう、なんかあるんですか。こんばんは。塩抜いていくんですか、ダイエット。ペンライトの準備、あー大事ですね。あー、ペンライトの準備ね、雪防止ね、水分取りすぎない、はあ、でも今のところ3人見かけました、ペンライトの準備。確かに一番大事かもしれない。え、なんかね、この間の公演で思ったんですけど、ペンライトって一番大事だなって思って、あのうちわとかグッズももちろんこう目に入るんですけど、なんか光るものって一番こうパッて反射的にやっぱ踊ってたり、その移動してたり、わーって私たち動いてて、反射的にパッと目が行くものって光ってるものなんですよ、やっぱり。だからこのオレンジと紫のペンライトがこう見えた、パッとこう一瞬で目に入っただけで、あ、私のファンの方だってこう認識できるんですよ。だからすごい大事だなって思って、で逆にその私のオレンジ紫をあのの灯火をね、こう持っておられない方は
やっぱりちょっと気づきにくいんですよ。なんかそれに気づきました私。灯ってないとオレンジと紫の光が、それがないと、あ、私気づかないんだと思って。なんかその落ち着いてる時は別にいいんですよ。その MC とかの時にこうなんとかかんとかだよねとか喋りながらこう冷静に会場を見れる時は、あ、なんとかさん来てるとか、あ、私のうちわ持ってくれてるとか、タオル持ってくれとる、あ、見える見える、ヤッホーみたいな、ふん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 みたいな感じなんですけど、やっぱその踊ってる時とかね、なんかこんなんやってる時にそのやっぱ、うん、なんかね、目でねこうピッてねこうつくものって光ってるものなんですよね。だからすごいペンライトの重要性を感じますね。うん、最近なんかすごいそれで思いました。なので推しメンのペンライトは灯してください、ぜひ。え、なにこれ、次はトラ、なんでトラ、あ、トラじゃない、猫かな、あ、猫がランダムで出てくるんですね。そうですね、最悪ペンライトだけ持っていったらなんとかなります。はい、そうです。なんかそれでなんかこうお話し会の時とかはね、お話し会とかその冷静にその私のファンの方と踊ってる時が冷静なわけではない冷静じゃないわけではないんだけど、なんか動いてないから、そんな世話しなくこうさ、お話し会とか動いてるわけではないから、こうちゃんと止まってる時は自分のなんかこうカードポス生写真かとかがあったりしたら、あ、こんなところに入れてくれてる、ありがとうってできるんですけど、なんかね缶バッジがついてたり、なんかアクスタが刺さってたり、落ち着いて見るときはグッズとかを目に入って、私がいるじゃないですか、ありがとうございますってなるんですけどね。ちょっとね、公演中にこれぐらいのチェキをこうやって動かされてもちょっとそれは分かんない公演中にこのチェキでこれはちょっと分かんないので、もう一番もうおすすめなのが、もう本当に当たり前のこと言うんですけど、光って揺れ動いてるペンライトですね。はい、ちょっとね、チェキはね誰か分かんないな、チェキだったらちっちゃいチェキだったらね、全身で写ってる場合もあるのでね、はい、もう顔がこれぐらいでもう認識できないものもあるので、でもチェキとかはおすすめしないかもしれない光ってやっぱこうね、動くものって目に入りやすいんですよ。ペンライトはマストですね。なんか、あ、まあそうだね、お見送りの時はまたちょっと違うかも。うん、チェキを届いたよってこうなんかうわってされたら、うおーってなる全部擬音語だけど、うわってされたらうおーってなって、すごいこう分かるけど、うん、お見送りの時はいいんじゃない、チェキ持ってても、水戸黄門って感じ、うん
らぬかって。お見送りだったらわかるよ。今日ね、過去のねレッスンで過去の動画があるかな、あの見たくなって、なんだろう、今日やったレッスンが一回やったことのある曲で、その昔のビデオを見返そうとカメラロールをこうバーってねやってたんですよ、昔のやつね。そしたらさ、2021年のやつが出てきて、2021年ってもう3年前なんだって思って、もう携帯がね、あの吹っ飛びそうだったピョーって飛ばしそうでした。びっくりした。もう鏡に向かって携帯投げようかと思った。あーって信じられない、鏡割るところでした。怖くない？3年前なんですよ、2021年って。ちょっと信じられない。え、なんか普通にさ、私2021年、2022年ぐらいで時が止まってるかもしれないあっという間すぎる。なんかその時なんかさ、2021年で3年前ってことは23歳なんですよ。え、私23歳だったんだって思ったら、20歳だった時もあったんだって思ったら、なんかもう信じられなくて、ってことは私しっかり30歳にもなるんだって思ってってことはこのまま健康でずっと長続きじゃないわ、長生きしたら50歳になるんだって思って、ってなりましたもう笑い事じゃないんですよ、正直。うん、びっくりだよね、本当に。なんかもうね、信じられなさすぎて、もうこんななんかあの変なテンションでいるしかなくなった怖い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 、本当に怖い。私いずれ50歳、このままね健康な状態でね、あの、まあ、事故に遭うこともなく病気にかかることもなく、なんあの生きていくって考えたら、普通に50歳60歳70歳80歳になっていくんだって思ったら、なんかもう信じられない。だってさ、2014年がさ、もうついこの間って思ってたら10年前なんですよ。もうびっくりした、私もう本当にか、もう信じられないと思って、なんかね、もうなんか毎年ね、私高校卒業して18歳からなんか19、20歳、21ってなっていくって、こう年を重ねていくうちにね、18歳から、あ、
あ、去年高校卒業したんだ。あ、一昨年高校卒業したんだ。あ、3年前高校卒業したんだ。あ、まだそんなもんかみたいな感じで、なんかずっとその高校卒業とか高校時代がすごい近くにあったのに、いつの間にか2015年がから遠のいていってて、すごい当たり前なんだけど、それになんかびっくりして、もうなんか髪の毛もうむしりそうだった。信じられない。もうびっくりびっくり。むしらないで。むしりません。むしりはしないけど、まあそんな気分だった。でもそんなね、全然経験を積めてないんですよ、よく考えたら。でももしかしたら知らない間にいろんな経験を積んでるのかもしれない。なんか変わってないって思ってるけど、変わったのかもしれない。それがなんか私もこうしっかりとこう実感してるわけじゃない。よし、私は変わった、私は生まれ変わったみたいな感じで、よし、私はたくさん成長したって、こうずっしりその成長を実感してるわけではないんですけど、でもある瞬間にそれをこうずしっと感じることがこれからね、まあ、今年なのか来年なのか分かんないけど、何かのタイミングで、あ、私変わったって思うのがタイミングがあるのかもしれないですね。でも今のところ私はなんかこう、2021年って3年前なの、2022年ぐらいでまだ時止まってるよくらいの気持ちなんです。もうびっくりびっくりびっくりした。もうびっくりびっくりびっくりした。本当に体感的にはあんま変わってないんだよね。でも23歳の私の写真を見るとちょっとまだ少し幼いというか、あの時に大人だと思ってたけど全然大人じゃなくって、ってことは今のこの私もそのフォルダーを見返したら27、8とかになった私がからしたら、あ、まだちょっと幼いなって、幼いっていうか、あ、まだなんかこういうことしてたんだって思うんだろうなって思って、だから今が一番若いし未熟なんだなって思う。未熟なんだなっていうか、普通に今が一番年を取ってるけど今が一番若いんだなって思ったらなんか変な感覚だし、それなんか面白くなった。びっくりするよね本当に。ていうかさ、私の人生さ結構さ、何でも遅めなんですよ。何でもかんでも何でもかんでも何でもかんでもね、決断するのがね遅いんですね私って。だから本当にみんな人より 2,3 週ぐらい遅れてやっと何かを決断して、そう、何でもかんでも何でもかんでもね、その 2,3 週遅れて選択する決断するから
本当にね、スタートが遅いんです本当に。まあそのおかげでそのなんか若々しく気持ちはね若々しくいられるんですけど、個人イベントも遅かったのかな。それは私のあれじゃないそれは私の決断じゃない。そうなんです。だからもしかしたら今やっと大学を卒業したぐらいの気分なのかもしれませんそうなんです。なんかねその友達でなんかしか言ってないけど友達でね結婚してる子とかももちろんいるんですよ。でも私はやっと大学卒業ぐらいの気持ちなので本当に気分的にはだから多分人より何週も何週も遅れて私同い年の子たちと比べてね何週も何週も遅れてるというか、まあ自分ペースで生きてるんだなっていうのを実感します最近でもまあそれでいいのかなっていうのも思う。人生得してる、得してるんじゃないかな。だって自分のペースでこんなにね生きられるってすごいいいことだし。いろんな決断が遅いおかげでみんなとこうして話せてるわけだし。まあいいんですよ。なので皆さんも自分のペースを大事にしてください。あのね、医療はすごく発展してるので大丈夫です。長生きはまあするんですよ。長生きするからなんかほとんど長生きしてさおじいちゃんおばあちゃんの時代をさ過ごすんだったらさまだまだ全然さ20代30代40代50代60代なんなら70代くらいまでさもう本当に若い気持ちでいていいと思う全然なんかそんな生き急ぐ必要ないなって思うな。私はそう感じますわ。あまり人と比べないでくださいよ。その平均とかもあんまり私はもう気にしてない。平均的に普通とか面白くなくない？普通とか平均とか楽しくない？そんなの。なので皆さんも自分ペースで生きてください何の話何の話。はい、皆さんは皆さんらしく生きてくださいね。じゃあ今日は11時に終わりますね。
寒くて死にそう。え、わかる。普通に死にそうだよね。わかるんごだよ。わかるんごです。あったかいもの食べた？みんな。今日は。お話し会最終受付やってます。ああ！私はまたしても受付のことを何にも触れてなかった。教えてくれてありがとう。そうなんですよ、お話し会のね、最終第12再販かっこ最終受付がね、今日、待って待って待って、でもあと3時4時あるから、まだ3時4時、あいこじじゃないですか。2時がね、2時が今日のニャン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 13時までだったんですね。で3時がニャンニャンニャンの本日18時から26日月曜日までということで、月曜日13時までですね。でもう本当に本当に最後だよっていうのが2月26日月曜日の18時から2月28日の13時までですね。待ってます。10枚目が本当に本当に最後らしいよ。これが嘘を偽りなく、本当なんか何回再販やるんだろうって思ってたけど、めっちゃねガチのね、めちゃめちゃガチのラストらしいですよ。はい、なのでなんかあいこじと喋ったことないなーとか、1枚ぐらい私と喋ってもいいかなーっていう方はね、よかったらね来てください。待ってます。はじめまして、全然はじめましてでもね、私はねそんなあれですよ、警戒心ないので、あはじめまして、誰ですかとかないので大丈夫です。え、知らないんだけど、誰ですかとかないので安心してください。あ、はじめまして、なんで来てくれたの、そうなんだ、また来てね、バイバーイみたいなね、テーマパークみたいなので、はい。もうテーマパークのお姉さんと一瞬喋るぐらいの気持ちで来てください、初めての方。まあそれはもう皆さんで確かめてくださいね。こんばんは。てててれちゃん、キャラアニさんもね、サイトがねリニューアルされてね、すごくもう見やすくて申し込みやすくなったので、たくさんチェックして、君は何を後悔する、もうさ超久しぶりにさ再販最後ですってツイートしようかな、ポスト、ポストしようかな。私ね本当にね、もうお話会について本当に
私気づいたんですよ、全然ポストしてない、ポスってないと思って、最後はちゃんとポスります。とか言って、あーなんか髪の毛切りたくなってきた。髪の毛めっちゃ短くして、めっちゃ髪の毛明るくしたくなった今急に突如。今さ髪の毛超短くしてさ、超髪の毛明るくしたらさ、なんて言われるんですかね。呼び出しなんですかね。電話、このさ配信中にさいきなりやったらどうなるんですかね。電話かかってくるのかな、 LINE かな。小島何してるのって言われそう。なんて言われるのかな、事務所に呼び出されて何がしたいのって怒られそう。やらないよ、やりませんよ、やりませんが、そういう想像をちょっとしてみただけです。なかなかロックなことを考えますね。じゃあランキングを読みます。13位コウタさん、12位セイちゃん、11位ズンミンさん、10位ソリオさん、9位ジャボテンさん、8位タコスキさん、7位クジマスさん、6位豊中のヒロさん、ガントチャットさん、3位ウリンちゃん、2位ハイキーさん、1位おみかんさん、ありがとうございました。シーシー。シェイシェイじゃなくてシェイシェイなんですよね。美好的一天、シェイシェイ。それではありがとうございました。おやすみなさーい。